時には珍しい空パークでまあまあ強い風が吹いたので、撮るもとりあえず名古屋から飛んできました。今日は近くのパラグライダースクールのパラカイターたちがこぞって来てくれて、少し体験してくれて、なかなか仲間が増えていい日になりました。風は10メートル近く、来た時には11.5 メートルとか12とか吹いてたんですけど、一瞬8メートル7メートルぐらいまで落ちまして、最後は8メートルぐらいですかね今。ただ少し西寄りなので動きはかなり制限される飛び方ですけど、空パークの風は変わらず綺麗なので、とても楽しいセッションができたと思います。